極めた薬師は聖女の魔法にも負けません。コスパ悪いとパーティ追放されたけど、事実は逆だったようです。星2。勇者パーティーの薬師として長年パーティーの回復を支えてきた主人公の人族のメスだが、薬の調合に費用がかかりすぎてコスパが悪いということから解散させられてしまう。そこからその勇者パーティーにいた主人公のメスに惚れている魔剣士のイケメソも一緒に脱退して落ちてくるクエストを消化しつつ勇者パーティーは自爆するという漫画。絵柄やシナリオの作り方がメス文学作品という感じであり、その手の作風が好きな人族向け。ためになった、面白かったと思ってくださったらチャンネル登録よ